でもやっぱこうやって触ってってちょっと良くなってっちゃう。そうですよね。そうそう緩んでっちゃうからね。緩んでっちゃうからだんだん普通になってくる。要するにしぼんでくるんですよ。弾力が。でもねこの言葉で言うとこれ張りがあるって言った方がいいんですよ。ちょっと張ってるって感じです。悪くないんだけどね。どちらかというとこれはだから下の方に圧があるからそういうような圧が伴った張り方なんですよね。圧があるんですね。はい。そうですね。そう下の方にある。この奥あたりですかね。さっき先生が触った時が。あ、そうそうそう、その。そうそうそう。ここです。あ、ありますね。そうそう。だいぶあるある。だいぶやらがある。上空に立ってヘドガレストの角度